まず1番は、校長先生がその役割を担う校務の全責任を負うという責任者としての役割ですね。よく聞く話なんですが、普通の学級担任とか職員が何か不祥事を起こしてしまったら、校長先生も一緒に処分をされてしまうというのがよくあります。あとは、そんな不祥事が起きないように職員の監督を行ったり、本来の役割である教育目標の設定や実施、または児童の教育全般を受け持つのが教頭や校長、または主幹教諭の役割となっているようです。あとは、公務の整理とか、教育指導の改善とか、保健管理とか、栄養指導とか、危機管理、法令遵守と、それぞれあるんですけれども、主な役割としては、この10個があると思います。